el gordo, Pichuco, Aníbal Troilo. Aquí está para siempre en esta noche que un poeta popular diría en esta noche Pichuca. Aquí está esperándolo el público que hoy en el Teatro Colón ha venido a eso, a oír también. Thank you.
きっかけに私
昔とあれあのフランシスコの交流が始まって次の日本に来るまでになったんですけれど、それではですね、2曲目はトロイロの名曲中の名曲なんです。スールという曲ですね。スールというのはあの南っていう意味があります。でブエノスアイレスの南、バリオと呼ばれる下町なんですけども、結構ね柄の悪い港町なんですよ。でそこでタンゴは生まれたと言われてるんですが、そこで起こった出来事を年老いた老人が、まあそこの地域で自分は恋をして楽しいこともあったし、悲しいことも辛いこともあった、でも全てはもう昔のことなんだというように語っている歌詞がついています。ではスール聴いてください。Thank you.
コワゴワの楽器を弾いてたんですけども、今日はもう本当にね良くなってくれてて、あれですね、なんかもうちょっとね離れがたくなってきちゃってこの後も、フォルクローレを弾いたりカルテートでタムを弾いたりいろいろするんですけれども、このソロってねすごく特別なんです。バンドでも1台で全てを表現するって、まあ演奏の技術的にもとても難しいことだし、何でしょうね、ちょっと特別なんですね。なのでもう私ね今日これを今皆さんの前で弾いてますけど、一音一音こうなんかこう別れを告げているようなね、なんか嬉しくもあり、ちょっと嬉しいなと思ったりしてますけど、次の、曲はラ・ウルティマ・クルナという曲です。最後の良いという曲なんですけども、このバンドネオンというのは、嘆きを表現する楽器だったりするんですね。で、人間の心のこの感情をものすごく表現してくれる楽器で、この歌の歌詞には手痛い失恋をした男性がね、俺のこんなひどい失恋を聞いてくれと言ってこのバンドネオンに愚痴をどんどん言うんですね。もうこんなひどいことがあってもう立ち直れない、もうどうしよう、こうバンドネオン聞いてくれよって言いながらどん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 こう酒を飲んで笑っていくという歌詞がついてます。ちなみに今日ねコンサートが終わったらこのツアーも終わって、明日フランシスコはブエノスアイレスじゃないやスペインに来るんでね、日本から帰ってしまうんですけれども、打ち上げってのをやります。だから近所の磯丸水産とかなんですけど磯丸水産なんだけど、まあ打ち上げでちょっと酒でも飲もうよって言ってて、でウルティマクルナって言ってましたね、最後の酔い。まあこの10日間で彼ともいっぱいお話をしていろんな美味しいものを食べたりお酒飲んだりタンゴの話をしたりね、そうめにシーズムーチョコサツもうちょっと見せたもうダメですもう今から泣いてたらもう楽しいなってちょっと我慢しつつラウルティマクルナ聞きたいと思います。サルー
私はフランシスコ・トルネさんです。お気に入り高公演もしてきたのでありがとう。大阪ではお気に入りだよと。Bueno, estamos muy muy felices de estar acá compartiendo esta tarde pichuca. はい、本日は皆さんにお会いでとても嬉しいです。今日の午後は最初にピチューカの夜と言っていましたが、今日はピチューコな午後を楽しんでいただけたらなと思います。Hemos viajado con el bandoneón de Aníbal Troilo desde Buenos Aires.Gracias a Kimio Ogawa. はい、この度は小川君雄さんのおかげで、このアニバルトワイルが実際に使っていたバンドのようと一緒に、はるかと上の際ですからやってまいりました。No para que se lo quede, pero para que lo toque, como lo ha tocado todos estos días. はい、ただ触っていただくだけとかではなく、実際に皆さんに演奏を聴いていただくためです。Ella lo ha hecho vibrar.Lo ha hecho expresarse y ha hecho que el sonido de Aníbal Troilo esté en sus manos. はい、彼女によってこの楽器が、ジャバラが鳴り、表現を起こし、そしてアニバルトロイドの音色を現代に蘇らせてくれたと感じています。El proyecto Pichuco era encontrar a Troilo con el pueblo japonés.はい、このプロジェクトピチューコというのは先ほどあったアニバルトロイの方ですね、はこのアニバルトロイを日本に連れてくるという企画でもありました。Y estos días lo hemos hecho de forma maravillosa。はい、本日はですね、こういった素晴らしい取り組みを楽しんでいただけたらなと思います。Troilo está muy feliz。はい、天国にいるトロイも幸せだと感じてくれていると思います。Los dejo seguir disfrutando.De la maestra Kimio Ogawa. はい、それではさらに小川君雄さんの演奏を聴いていただきたいと思います。エドとは、ちょこちょこ、いろんなところで顔を合わせて、
せて、一緒に演奏を楽しんだりとかしてるんですが、昨日は何？笹塚のパールで演奏してたんですか？そうです。朝来た時めっちゃ眠そうだったよね。笹塚さん、うん、笹塚じゃなくて笹塚ちょっと似てるよね、うん、で、エドはギターを弾いてくれるのと、あとはガを歌ってくれます。歌うよね。そうです。エドワルド・ガルシア。はい、そしてこちら、まずは島津明さんです。ね、島津さんは実を言うとですね、私のバンドラムの生徒さんなんですよ。それで彼は何年前だっけ、5、6年前からバンドラムを始めて、最後フィナーレでもバンドラムをお弾きになりますけど、ものすごい上達してね、一緒にアルゼンチンにも行ったんだよね。で、それでアルゼンチンのサンティアゴ・デル・エステーロというところで、このボンボと呼ばれる大きな太鼓を買いました。で、今はこのボンボのレッスンを受けたりとかしてね、なんか幅を広めてますよね。そう、そしてなんか一番ちょっとマエストロ感漂う。はい、志麻さん、今日よろしくお願いしますね。はい、それでね、なんで、こういうメンバーになったかというと、このひまわりの里さんと、あと教育委員会だったかな、なんかアウトリーチ事業というのがありまして、この近所の上大岡小学校というところで、授業をするという企画を私がいただきました。で、その時に子どもたちと一緒に何か歌を歌ったり、アルゼンチンの文化を教えてあげたいなということで、誰か手伝ってくれないかなと思ったら、いい人がいるなと思ってお誘いしたところ、子どもたちのためにね、馳せ参じてくれるということで、で、このカルロス、島津さん、私で上大岡小学校で何とか授業をさせていただきました。実はその小学生たちも来てるんですけども、まずは私たちだけでアルゼンチンのフォルクローレを聴いていただきたいと思います。1曲目はルナ・ツクマーナ、ツクマンの月、アタワル・パルル・パンキの名曲です。そして2曲目は賑やかな曲ですね、エスコンディード・デ・ラ・アバンサ。この2曲をこの4人で演奏したいと思います。どうも。
がね、すごく特別で、本当にありがとう。Un gran aplauso para ellos. Sí. あの、皆さん。Thank you.
ありがとうございます。1曲目は私の曲でミックスプレート私の秘密という曲をお送りしました。アニバル・トロイロの偉大なところっていうのは古い歌と単語のためのあ、じゃあ歌とダンスのための単語の行動を、ね、極めた方なんですが、ね、アストルピア・ソレという新しい革新派の作曲家バンドネオン奏者とも親しくお付き合いをしてお互いにこう尊敬をし合っていったっていうところがなんかねちょっと私は感動しました。なので、1曲目はぜひ自分の作った曲、そしてこれは古い単語と新しい、モダン単語をの、なんて言うんでしょう、中間くらいのイメージで作った曲なんですけど、そしてまた演奏者の演奏者の方も、単語と、ジャズとかに自由に作曲をされたりする方々、または単語をバリバリと弾ける方っていう風にこうミックスしてしたものを一曲最初にお送りしたくてこの曲を選びました。それでは、素晴らしいカルテートのメンバーを紹介します。こちらからバイオリン石井愛子、ね、愛子ちゃんのバイオリンはね本当に綺麗な音がするかと思ったらグガッてこう迫力のある音がするので私はもういつもドキドキしっぱなしなんで、はい、そしてこちら、コントラバス、吉田美奈子
れてるというか、港町なので文化がいろいろと入ってくるところなのかなと思います。あの本当横浜ってあの古い場所とその海外からのねちょっと西洋っぽいかったり赤レンガ倉庫とかああいう古いものをこう残して素敵な会場になっているところなんかもあっていいなと思うんですけど、日本のブエノスアイレスかなと思います。はい、ブラボーって言ってくれる人もいるしね。ありがとうございます。そしたらまた2曲、今度はトロイロの名曲を2曲お送りします。トーダ・イ・ビーダ、そしてコントラバ・エアンという名曲ですけども、これはね、今日弾いてる曲は私が全部アレンジ、編曲してるんですが、この2曲はですね、タンゴの演奏家の大先輩である岩崎宏さんの編曲によるものです。で、あれだよね、美濃子さんとアリンコちゃんは岩崎さんの楽団で演奏してたんですね。でそういうご縁もありまして、名をお借りする方だけ来て、こうやってなんかタンゴを演奏する人たちで交流があるとね、なんていうかこう、私もこれすごく勉強になったし、あ、なんかすごい素敵なアレンジ、難しいけど、とか思いながら練習しました。1曲目、トーダ・イ・ビーダ、我が人生すべて、我が人生のすべてをかけて愛した女性がですね、またしてもいなくなってしまう。私は彼女が通った小道だったのかという、なんかね、そういう歌詞がついてるんですよ。はい、そして、コントラバ・ヘアンというのは、さっきちょっとお話に出ました、アストルピアソラとトロイロの共作なんです。これはちょっと美奈子さんのベースに注目ですね。はい、じゃあ2曲続けてお送りします。Thank you.
Thank you.
ニノさん。ピアノ、ルーバス、キンちゃん。はい、ありがとうございます。この素晴らしいメンバーで、最後に、トロイロ楽団の名前もね、有名ですので、ダンサリンをお送りします。
Bueno, estamos muy emocionados y muy contentos en este tremendo show. Hoy es el último concierto de esta gira de encuentro con Aníbal Troilo y Millo Guagua Japan Tour. 本日この公演がこの兄弟になっているツアーの最終公演になります。 Y tenemos la alegría de todos los conciertos realizados y, y un poco la tristeza de saber que, que mañana nos vamos. はい、お母さんも言ってましたが、このツアーが終わることに喜びがいっぱいで、そして少しだけ悲しみがあります。明日私は離れたのにいません。 A los nacidos en la ciudad de Buenos Aires se les dice porteño。はい、ブエノスアイレスに生まれた人たちはポルテーニョと呼ばれます。ポルテーニョというのは港っ子、港っ子ということですね。港町っ子。Y para acá la gente de Yokohama se le podría decir porteño también。はい、なので横浜の皆さんも日本のポルテーニョで言えるんじゃないかなと思います。Así que de un porteño a todos los porteños。Un abrazo muy grande. はい、今回のブエノスアイレス、アルゼンチンの港町から日本の横浜浜っ子の皆さんに、とても大きな愛を示したいと思います。Ahora vamos a vivir un momento muy especial. En 11 de julio de 2014. はい、これからですね、皆様にさらにスペシャルな瞬間を体験していただきたいと思います。Se cumplían 100 años del nacimiento de Aníbal Troilo。はい、アニバル・トロイロの誕生からおよそ100年経ちます。Y se juntaron en el obelisco 100 bandoneones。はい、その2014年がちょうど生誕100周年だったんですけれども、その時、アルゼンチン・ブエノスアイレスのオベリスク、戦闘とがった塔ですね、とても有名なモニュメントに100人のバンドネオン奏者が集いました。 Uno de esos bandoneones es el bandoneón que está sonando hoy。 はい、その中で、そのイベントに使う、実際に使われたイベントで使われたバンドネオンこそが今ここでお母さんが弾いてらっしゃるものです。 Estuvo en las manos del maestro Raúl Garelo。 はい、多分お好きな方はご存知かと思うんですが、その時はラウル・ガレーロが弾いていました。 Y hoy vamos aa recrear ese momento。 はい、本日はですね、その、素晴らしいバンドネオン集いを、再体験、追体験していただきたいなと思います。 Con 13 bandoneones。 本日は13台のバンドネオンがこちらに入っています。 Y el bandoneón de Aníbal Troilo tocado por la maestra Kimilio Guagua。 はい、そしてアニバル・トロイロのバンドネオンを弾くのが小川君さんです。 Es un bandoneón que se encuentra en el Museo Mundial del Tango de la Academia Nacional del Tango。はい、このバンドネオン、普段はブエノスアイレスの世界タンゴ、ミュージアムに所蔵されております。はい、そして所蔵されているだけではなく、そこの、そこから取り出して頻繁にいろいろなマエストロに弾いていただいております。はい、それはなぜかというと、楽器が死に死蔵されず生きているため、そしてその楽器に意味を与え続けるためです。Invito a todos los porteños de Yokohama a disfrutar de este tremendo momento。 はい、それでは本日浜っ子の皆さんにこのスペシャルな瞬間を体験していただきたいと思います。 おきに。
当にありがとうございました。改めて紹介します。ジャバラタンという名前なんですけど、私の教えている生徒さんを中心にしたバンドネオンアンサンブルです。昨日と公演のフィナーレでみんなで来ましたが、このためにね、あったよね。して今日ステージに上がりました。もう一度拍手をお願いします。ありがとうございます。それでは今日の出演者の皆さん、スタッフの皆さん、カルピスの皆さん、thank you.
pedazo de barrio, allá en Pompeya, durmiéndose al costado del terraplén. Un farol balanceando en la barrera y el misterio de adiós que siempre enseña. Un ladrido de perros a la luna y el amor escondido en un portón. Los sapos redoblando en la laguna y a lo lejos la voz del bandoneón. Barrio de tango, luna y misterio, calles lejanas como estarán, viejos amigos que hoy ni recuerdo, que se habrán hecho, ¿dónde andarán? Barrio de tango, que fue de aquella Juana la rubia que tanto amé, sabrá que sufro pensando en ella desde la tarde que la dejé. Barrio de tango, luna y misterio, desde el recuerdo te vuelvo a ver. Hacia abajo tu noche barrio tango, con las chatas entrando al corralón, y la luna chapadiendo sobre el fango, y a lo lejos la voz del bandoneón. Barrio de tango, luna y misterio, desde el recuerdo te vuelvo a ver.